こんにちは。こんにちは。小原田康久です。小原田博美です。イルカの時間です。ね、昨日は誕生日でしたね。おかげさまで。ね。ありがとうございます。まあ、Facebook では。たくさんね、メッセージくれてね。お客様お花持ってきてくれたりとか。よかったね、ありがたいですね。こうやって、この年になってもさ、でもらえるってさ、幸せだなと思ってさ。そうだよ。ね、いいことだよ。な、本当に。ありがたいです。まあ年に一回だからな。そうだね。でもさ、多分きっと本当お誕生日じゃない日もおめでとうなんだよね。なんか私は不思議な国のアリスだっけか。お誕生日おめでとう、お誕生日じゃない日おめでとうって全部がおめでとうなんだけどさ。そうだよな。多分ね、本当ね、やっぱ生きてるってね、とにかく全部おめでとうなんだよね。やっぱ生きてるだけで100点満点っていうのはさ、あるなと思うね。そうだよな。まあついついこうしなきゃいけないみたいな、ものが出てくるけれどな。なんかすごいことやってる人がすごくてさ、そうじゃない人はっていうようなさ、あるけどさ、いや違うよね。でもなんかさ、さっきちょっとニュースでやってたけど、山形選手が10秒出したんだよね。ああ、そう。だから、自分、一緒にほら、この前、キル君と走ってさ、9秒台出されて。相当悔しかったと思うんだよ、やっぱ。そりゃそうだよ。で、やっぱりきっちり、まあ残念ながらね、あと、それこそ本当に 0.1 秒か。早ければね、9.9 という記録だったんだけどもさ。きっちり10秒出してきてさ、やっぱああいう人ってきっと陰ですっごい努力してると思うんだよね。そりゃそうだよ。でもそれはさ、たったその努力はさ、たったもう、わずか10秒じゃん。そうだよな。わずか10秒で、その電光掲示板に出た数字で、そうそうそう、騒がれたり騒がれなかったりなわけだけど、そういうのを超えたものがあるよね、きっとね。そうなんだよね。悔しくないってこともあるだろうしさ。そうだな。なんかふずこうやっぱり、まあ愚弄者だよな、エレンジもな。いや、すごいなと思った。そう。まあだけどもああやってさ、一つ自分の目標があってさ、まあ彼にとっては陸上は人生だからさ、100m が人生なんだからさ、それはそれでさ、あの幸せな生き方だと思うよ。そうだよね。だから 42.195km かマラソンは、そのマラソンが人生ね。マラソンこそさ、コースによって山あり谷ありでさ、人生に例えられるけどさ、そのわずか短い 100m、ね、体操選手だってそうだよね。バーッと走ってってポーンと飛んでさ、そう、だけどまあ何でもそうなんだよね。あの失敗はね、もう失敗するか成功するかっていうさ、もう瞬時の繰り返しなんだからね。だからあの別に 100m、9秒で走らなきゃいけないわけじゃなくて、あのなかなか桐生なんてのもさ、あれ高校3年の時にすごい記録出してさ、それから4年間ずっと期待されながらさ、できなかったわけだしさ、これもさ一つの、まあ、人生だしさ、だスポーツってそういうところがあるから面白いんじゃない。そうだね。あなたの好きなそのジャンプだってさ、ね、長野で優勝した船木はさ、今でも飛んでるって言ってたよ。でなんかアップルパイなんか作りながらさ、そうあれもまたすごい人生だと思うし、一躍時の人になった後ね、そう、やっぱ低迷の時期が続いてさ、その後本当に人生どう生きるかっていう、そうだからずっと飛んでる葛西のとまたすごい男だしさ、すごいよね。だから今年はまあ野球もさ、これで、やめてく人たちがいっぱいいるわけよ。これでさ、ね、プロ華やかにプロ入ってもさ、クビになってるやつもいるわけだよね。もう全然活躍もできずに、去っていくのもいればさ、まあ活躍してやめていく人もいればさ、そうだね、あとはまたトライアウトでさ、もう一度って言ってさ、そうそう頑張るやつもあれば、あれドラフトでさ、清宮じゃないけどああやってさ、まあ、注目されてさ、ね、入ってくるやつもいる、というさ、まあ、引きこもごもじゃないけどさ、いろんな人生ドラマがあって、面白いんだよ。だから、これじゃなきゃダメだっていうさ、生き方なんて一つもなくてさ、例えば本当に病弱な生き方をした人もいるしさ、若くして亡くなる人もいればさ、ね、貧しい一生を終える人もいればさ、お金で見よう、ね、滅ぼす人もいれば、あるいはすごい上手にお金を使って、ね、なんか銅像を立つぐらいのさ、ね、人がいたりするわけでしょ。そうだね。でも昨日もね、サロンでインド先生術やってさ、思ったんだけど、まあ、その方の場合すごい太陽が大きい人でさ、しかも太陽は、まあ、ムーラトリコーナーかな、まあ、でもすごく応援してるよってやつだったんだけども、
その人がさ、やっぱりこうその良さをさ、うん、隠してっていうかさ、うん、生きてちゃダメなんだよね、うん、もうやっぱりもう自分がリーダーなんだってさ、うん、それで決めて人が出てきてるわけだからさ、うん、やっぱ先頭に立ってさ、そうそうそう、やっていかなくちゃいけないのに、なるべく目立たぬように目立たぬようにってさ、うん、生きてくるからうまくいかないんだよ。うまくいかないよね、うん、やっぱ昨日ね、うん、しみじみお客さんと話してて思ったね、やっぱりその星が語るメッセージをさ、やっぱりね受け止めないといけないなと思った。そうだよね、うん、うん、そう、やっぱりね、体占いもそうだけどさ、うん、やっぱりいろんな一つ一つのこと、まあ歴史があるわけだからね、うんうんうん、やっぱそういったものにね、やっぱりちょっと耳を貸す必要があるだろうしさ、うん、な、うん、俺なんかさ、うん、ね、待つ人なんだからさ、うん、自分から仕掛けるわけじゃなくてね、うん、うん、やっぱりそれが最終的な自分の行き着くところだと思うんだよね、うん、だそうやって考えてみたら生きてるよ、あれもさ、うん、月1カフェだってさお客さん来るまで待ってればね、まあ、待ってればいい、待ってればいい、そうだね、ただでもさ、うん、やっぱり待って人が来るにはそれなりのものが必要なわけよ。そう、ね、だからそれなりのものはずっと今まで好きでもない取材をしながらさ若い時から、うん、ね、好きでもないって言ったら人とも、その好きじゃないんだこれは。そうかね、嬉しそうだけどね、会ってれば楽しいの、うん、会うまではすごく分かる分かる、なんかどっかね、うん、めんどくさいな、旅行の準備もね楽しみなんだけど準備がめんどくさいとかさ、会うまで、感覚だよね、そう、電話をするのも非常に億劫だしさ、コンタクト取るとかね、うん、それから初めての会うなんて緊張するしさ、うん、どんな人か分からんでいくんだからね、いろんな面でさ、そういう面では非常に苦痛なわけよ、うん、まあ、会って話が盛り上がればさ、うん、うん、それはそれで行ってよかったとかね、それが自分のすごく、うん、ものにこう吸収されていくでしょ、うん、うん、と話題も豊富になってくるから、うん、あいとで待ってたって、うん、来た人が話をしたら喜んでくれたりさ、そうだね、ね、うん、で昨日も夜ちょっとある人から電話かかってきてさ、うんうん、ね、珍しく夜仕事してたらさ、うん、夜珍しいなと思って、ね、あなたが電話で話してるから何事かと思って、うんうん、なんかちょっと知り合いが非常にこう、うん、悩みがあってさ、うん、ね、いや自分はね、お原さんの一言で救われたから、うん、ぜひちょっと相談乗ってやってほしいんだっていう話になってさ、おいんちゃんそういうなったら俺ね、ほんと喜んでっていうことで、うん、まあ、今度会うことになると思うんだけどさ、うん、だからそうやってさ、こう、まあ、声かけてもらえるのもいろんなこう積み重ねがあったわけね、そうだね、待つって言ってもただ待ってればいいってことじゃん、うん、もちろん待つことをベースにしながらそういうこう、いろんな体験を積んでたわけだけど、うん、ね、うん、だから本当の待つだな、うん、本当の待つことになり、なる一つの過程だよね、うん、だから左脇の人が大事なのは、うん、そのどの場所で待つかなんだよね、うん、だから待つったってすごいドロドロのさ、うん、エネルギーの汚いところで待ちちゃダメなわけよ、うん、やっぱり周りの浄化とかって、うん、それはすごく大事なことなんだよね、うん、その浄化された、うん、そのエネルギーのこうどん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 循環している場所で待ってればどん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 降りてくるってそういう意味だからね、だからもうタバコをプカプカ吸いながらさ、うん、活躍屋で待ってても何もないわけよ、うん、そういうことじゃないんだよね、うんうん、そうだよね、うん、だからまあそういうさ、うん、それぞれの特質があるからね、うんうん、やっぱりそれは生かしていかないとさ、そうだね、で、まあ、やっぱり周りにね、うん、振り回されずにさ、うんうんうん、ね、うん、逆に周りを振り回しながら生きる、うん、ね、うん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 、それぐらいの方がいいんじゃないかと思うわけよ、うんうん、でも昨日ねしみじみお客さんとお話しながらね思った、うん、やっぱりね、あの星のメッセージは伊達じゃないよ、うん、そうだと思うよ本当に、そうなんか、うん、やっぱり滝先生も宇宙のリズムでっておっしゃるけど、うん、やっぱ宇宙のリズムで暮らしていくってことがさ、うん、やっぱり人間は小宇宙なんだからさ、うん、それを無視しちゃいけないんだよ、そりゃそうだよ、うんうん、しみじみ感じましたね、そうなんだよね、うんうん、それは必要なことだよ、うん、そうやってさ、日々の生活の中でさ、うん、あるんだからそういうメッセージはある、うんうん、やっぱり宇宙のリズムで生きればうまくいくんだから、うん、ね、そうだね、うまくいくってのはその大成功とはそうじゃなくてさ、うん、なんかあるじゃん、こう気持ちの上でスーッとうまくいく、そう、あるいは、うん、満足感があるとかさ、うん、今日も一日よかったなと思いながら布団に入れるとかさ、うん、すがすがしい気持ちになれるっていうかさ、そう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 、それでいいよね、そう、そういったものっていうか、うん、そういったところに自分の生きていく方向性みたいなものがね、うんうん、隠されてるわけだからさ、うんうん、それを敏感に感じ取っていかないとさ、うん、うん、そう、うん、だからまあ世の中の価値観っていうのは一つの価値観っていうのが出来上がってるから、うん、ね、うん、まあそれも踏まえながら生きざるを得ないけれども、そうだね、うん、体を持ってもらってる以上、そう、うん、だけどもやっぱりそれはそれなんだよ、うん、うん、それだけに縛られてしまうと、うん、うん、本当にしんどくなるね、そうだね、うん、いや
当に土日とね、あの、うん、本当有意義に過ごせましてありがたかったです。だからまあそうやってね、人は鏡というかさ、うん、教材というかさ、うん、ね、そこから勉強することいっぱいあるよね。ね、こういう世界に関われてよかったなってしみじみ思いました。最高のそれが誕生日プレゼントじゃないの、そんな、うん、いや思った、ハワイ行くとかさ、そんな話でも私ハワイ行きたいけど、うん、結婚25周年なんだけど今年。あ、そうなの、おめでたいね。なんかハワイの旅行券が来るかと思ったんだけど、プレゼントに。なんかもっとすごいものをプレゼントする気するけどね俺。いや、あったよ、ね、それはあった、本当にありがたかった、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。